はい、では授業始めましょうか。今夜何の情報、何の情報がございますかね。ですね、まあ、もうちょっと、この、ミルゾイさんのツイッターページ見てみたんですよね。で、それは、実はですね、長い間、このツイッターアカウント使ってなかったんで、あと、それは、前の、新メンバーですね。新メンバーが作ってくれた、アカウントなんで、だけど、気づいたのは、こういうツイッターとかフェイスブックとか、たくさん SNS を使うようになって、時間はどこに行っちゃったか、わからなくなる状態になったんですよね。それで、やっぱりこういう SNS はですね、多くなったら、まあ、その、インターネットの、まあ、SNS 世界に入り込んで、出ていかない状態になっちゃうんですよね。出ていかないってなんだ。その、例えば、その入り込んでもう出なくなっちゃうんですよね。それも問題になっちゃうんでしょ。だから、できれば、集中してたのは GitHub ですね。じゃあやっぱりこういう、SNS 使って、この、まあ、プロジェクトとか、オープンソース、ね、すべてオープンソースにして、誰かがこれ、ああ、こういうことをやってるんだとか、ダウンロードしてもいいし、その中身も見れるし、そういうふうになってるんですね。ただ、この間、ファイルサイズはですね、メガバイトになって、特にこういう、音声ですね、レコーディング、だから、この YouTube ページを作ることにしましたね。まあ、実は前も作ったんでしょうね。だからその SNS 使ってたのは Facebook、Twitter、YouTube、GitHub、まあ、こういうぐらいの SNS 使ってたし、結構、時間、取られたんですからね。あと、今回は YouTube のページ、それをこういう録音をアップロードしようとしてるんですよね。ただ、アップロードするには時間かかりますからね。ビデオ、作らないといけないんですからね。音声だけでも、それじゃアップロードできないからね。YouTube にトトビアじゃないね。先ほどスペイン語やってたからね。トトビアじゃなくて、まだですね。まだアップロードできなくて。だから、ビデオを、作成しないといけないんでしょうね。まあ実はですね、YouTube Music もあるんですって。ただそれを誰かが聞けるかどうかですね、自分だけみたいですよね。だから自分はですね、もし誰かがこれを見てくれたらですね、やっぱりこういう進歩あるなって、フィリピン人でもこういうことできるなって、まあ最初はその最初のビデオを見てみると、まあ下手くそなとか言われるかもしれないですけど、まあ、こういう時間の、間でこれぐらいの進歩ができるよって、なあ、それはですね、こういう違法入手する犯罪グループのうるさい音の中でもですね、こういう余計なことを言われてるようなうるさい音とか、あと、その、肉体的な攻撃もされたりするんですね。その息の乱れとか、そういうこともやられるという中で、こういうことをやってるんでしょうね。まあ他の人によると、それのおかげですよ。ね。そういううるさい音があるから、お前は進歩してきたぞって。そういうことなのかって。ただ、それは何の結果になってるかですよね。自分だけじゃないでしょうね。他の人も何かの影響を与えられるんじゃないか。だからもっと多くの人がこういうことができるようになるんですけど、こういううるさい音があるからこそ、
人たちはやっぱ進歩できないな、特にですね、こういう公立学校、朝の歩きをするとたまには、まあ得意には通るんですからね。そしてあそこに、こういううるさい音も届けるんですからね。どうすれば勉強できるんですかね。どうすれば先生に言うことを聞けるかどうかですね、それは疑問になっちゃうんでしょうね。で、人たちはやっぱ、もう勉強できないから、成績とか試験とか落ちちゃうし、どうすればいいんだろう。結局早く結婚しちゃって妊娠、そう、妊娠しちゃって金が、ない状態で何かいないといけないですね。で、それで、その金を持ってる人は、そのうるさい音をやってる人は、じゃあこれを見て、じゃあこれ、この人奴隷のようにするよ、みたいなことになってるわけですよね。だから結局どうすればいいんですか。このうるさい音をやってる違法ニュース安全グループをやっつけばいいんでしょうね。潰すことなんですからね、そもそもこいつらは金あるけど、まあ働かなくて勉強しなくてそれでも金あるから、でこの、相手にバカにすることをやったりするしね。だから金が多すぎて働かなくても問題になっちゃうでしょう。実はアメリカもそういうのは嫌なんでしょうね。だからこういう、戦いですね、始めたんでしょうね。人は金が多すぎると働かなくて、結局人相手バカにするようになるんですからね。その特にその働いてる、ちゃんと働いてる人たちとか、ちゃんと勉強してる人たちとかですね、自分はそういうことをやらないからですね、やらなくてもだいぶ金持ちになってるからですね、そういう問題になってるんでしょう。まあ、ある国、例えばノーウェーだったらば、こういう遺産っていう言葉が、あそこはゼロだと思いますからね、0%。ただ人はそれを気づいて、自分も何かのことを見せないといけないんですね。つまりこういう管理ですね、こういう経営できるよって、そういうこともありますよね。で、まあノーウェイだとそうだな、0% の遺産ね、その税金として、0% だったらば、まあ、確かにアメリカの人は、それを聞くと、やっぱ自分もそうしたいなと思っちゃうんですよね。なぜかというと、たくさんの人も、あそこ、そうだな、なんだ、その、税金のことをですね、あんまり気に入ってないんでしょうね。税金のこと。特にですね、例えばその新しい企業を作るときに、もちろん、何の収入も来ないでしょう。で、何の収入も来ないけど、そうだな、そうだな、で、結局、5年後、まだその収入来ない。で、気づいたのは、やっぱ違法するしかないか。その、歴史の流れのようにですね、人は容入することなんだから、自分もそういうことをやるようになるんでしょ。つまりその税金のことは、まあ、どうすれば儲かろうか分からなくなるんでしょうね。この税金があると。というんですけど、この遺産の場合はあんまり気に入ってないですね。つまりその親はちゃんと働いていて、あるいは栄養を入手したりして、だいぶ儲かる、も、
もうだいぶ儲かって金持ちになって、でその金は自分の子供にあげると嫌なんだよね。まあ多分ね、その子供もこういうやり方ですね、遺産じゃなくて、この税金のことをですね、まあそんなに気にしなくて儲かるようになるっていうことが実感できればまあそういう勉強 になってほしいかもしれないんでしょうねそうかな、そうだな。まあフィリピンの、場合だったらばそういうのもですね、この遺言を有する犯罪グループの、まあそういう、状況を見てみると、働かなくてだいぶ儲かってるとか、勉強しなくてもだいぶ儲かってるとか、そういう問題になってるしですね。はい、はい、では、授業はここまでにしましょうか。今夜もありがとうございます。